どうしたの？ガルルル。あ、それファレルの脳だよね。ガルルル。ガルルル。頑張れディアンヌ。ドリドリ。ガルルル。どうし。無駄でちゅ。ファルルや他のミニファルルたちはアイドルに憧れる女の子の気持ちが集まって生まれたでちゅ。でも。ガルルだけは違うんです。私が飼ってた犬、ご機嫌斜めの時もこれを噛めば尻尾ふりふり超ご機嫌ふり。アイドルのあっちには分かってる鳥、次はトリコを狙ってる鳥で、その代わりまずい鳥よ。手羽先にしても照り焼きにしても、どうせ名古屋コーチンの方がうまかったって愚痴られるのがオチ鳥。そう、食べられても報われない、それがトリコの運命鳥。おいしい。パルプスでは名古屋コーチン食べられないものね。うめえ。肉食だぞ。そうだガルル、私もね、プリパラに来る前は大きな声がコンプレックスだったの。でもね、歌を歌い始めてから自分の声が大好きになったの。だからガルルも一緒に。ガルル、ガルルが。なんて言ってるんだ。ガルル、歌もダンスも大嫌い。今度はみんなと一緒にライブしたいな。うん、約束。ラーラ、遅れたけど1周年のプレゼント、チャーム出して。うん。わー、素敵、ありがとう。ガルルもライブ出る。1番になってパレード出る。そうかそうか、なれるといいな。ま、何事も努力が必要だからな。いったーって、痛くない。甘がみだガルル。でも噛んじゃダメ、だってガルル怪獣アイドル。怪獣アイドル。うん。これでトリコロールが青ブロック、そしてドレッシングパフェも自動的に赤ブロックに決定しました。なんだ、僕たちの相手はガルマゲドンか。楽勝じゃないか。ガルルって、甘神じゃない、こいつ本気だ。離せ、このカナカナ。1回戦第1バトルは赤ブロック、ガルマゲドンとドレッシングパフェです。それでは皆さん、位置についてよー。物メモ一番乗り。まさか一番はニーノス。よめいた。よくやったガルル。さあミーチル、今のうちに汝の秘めたる力でカードを選べ。